て、多分順次国会にこの法案が出てくると思います。ただ我々国会議員、また市民、それからマスコミも含めてですね、まだまだ中身についての理解が足りないのではないか、まあ、こんな反省がございます。いろんな世論調査を見てみましても、この法案に関して中身をよく知っている、こういう状態の中で、この法案がですね、審議されるということはまずいというふうに考えておりまして、急遽この呼びかけ人16名今いますが、を中心にですね、この勉強会というのを立ち上げました。ただぜひ理解していただきたいのが、今回のこの一連の会の趣旨はですね、決して反対とか賛成という以前に中身をしっかり理解していこう、その上で皆さんのですね、態度、逆に言うと、そのために官庁の方も一生懸命今回来ていただいてですね、中身を、まあ、全て説明すると、こういう趣旨でやっておりますので、その辺の趣旨を踏まえて、私も今日、議事進行させていただきたいというふうに思っております。で、今回はですね、前回、省庁の方に来ていただきまして、特に内閣官房の方にはですね、尽力いただいて、かなり踏み込んだご説明をいただいたと思いますが、時間切れであったりとか、会場からなかなか意見を拾えなかったということもございまして、急遽2回目を設定しました。いずれにしても、明日閣議決定をされるという極めて重要なタイミングの中で、今日開くということは、大変大きな意味を持っていると、まあ、こういうふうに思っております。まあ、そんな意味で、今日司会を務めさせていただきますのは、私、みんなの党の参議院議員をやらせていただいております、山田太郎と申します。どうかよろしくお願いします。どうぞどうぞ。そしたら呼びかけ人16名いますが、まあ、呼びかけの中から代表しまして、福島みずほ議員の方から一言ご挨拶させていただきたいと思います。福島さん、よろしくお願いします。どうも皆さん、おはようございます。朝早くからですが、1時間半しっかり行政に対して、これはどうなんだということを正していきたいというふうに思っています。この間の行政交渉でも、秘密と指定した後のチェック機能がないことや、廃棄をするにあたってそれも公表しないということなど明らかになりました。街頭でやった NGO がやられた秘密保護法賛成反対わからないっていうのを見させていただいて展示されていますが、やっぱり反対も多いんですが、わからないが多いっていうのもポイントだというふうに思っています。これは超党派の勉強会なので、山田太郎さん先ほどおっしゃいましたが、私は個人的には明日閣議決定なんてとんでもないというふうに思っています。今日ゆっくりでお伝えと同時にですね、やはり何が秘密、それは秘密ですというのはおかしいと思っていますが、今日しっかりいろんな角度から議論および行政の皆さんにも説明していただければと思っております。よろしくお願いいたします。ありがとうございました。早速中に進めていきたいと思いますが、今日のやり方をですね、進行上の関係から最初にですね、制御のためにお話ししておきたいと思います。前回ですね、1回目の時に時間がなかなかなかったもんですから、最初にですね、多くの方々から幅広く質問を集めようということで、呼びかけ人の事務所の方にですね、意見を集めました。この間まあ、実際は3日ぐらいしかなかったんですが、34名から104個の意見、質問を聴取いたしました。まずこれをですね、論点整理しながら、まあ、一つ一つまとめて聞いていくということを最初にさせていただきたいと思っています。これにですね、まあ、50分ぐらいかかるのではないかなというふうに思っています。その後、直接皆さんの方からですね、ご意見、それからご質問、いただけるというふうな時間を取りたいと思っております。30分ぐらいですけれども、しっかりその時間を取りたいというふうに思っております。で、今回も前回に引き続きですね、この法案に関連するご担当の方々、重要な方々にですね、お時間を割いてきていただきました。まずはこの回持ってましたこと、そして所長の各方々にですね、ご参加いただいたことを感謝申し上げたいと思っております。ありがとうございます。そういった意味でぜひこれは会話の場でございますから、お互いですね、聞くことは聞く、答えていただくことは答えていただくと、この場は秘密にせずにですね、秘密な保護法ができちゃう前にですね、なんか明らかにしていただければな、こんなふうにも考えているわけでございます。早速そういう形で進めていきたいというふうに思います。
それではですね、まず私の方から論点を整理しながら、いくつかの話をですね、個別に聞いていきたいと思っております。で、項目はですね、前のパワーポイントの投影を見ていただきたいんですが、7つ。もう一つ概要。ただ、概要はですね、一応立法経緯と。なんでこんな法律が必要なんだろうか。どうしてこういう法律を作ったんだろうかと。まあ、前回も少し出たんですが、まとめてきちっとした経緯をですね、聞いておりませんでしたので、こういった質問が多く出ております。このあたりを整理させていただきます。それから、秘密の範囲。前回もですね、秘密の対象物どうなのか、まあ、いろんな議論が出ました。あ、ちなみに忘れないうちに申し上げておきますと、前回の方の議事録は、私の方が司会をやりましたので、責任を持ってですね、一言一句、今テープの音を起こしておりまして、これをどこかでできれば公開したいというふうに思っておりますので、今、急ピッチで作業を進めております。今日明日中には、一行日中には、どこかで発表できるようにしたいと思ってますし、本日のものに関しても、できるだけですね、秘密にせずにオープンにやっていきたいと思っておりますので、よろしくお願いします。で、さて、3点目が、知る権利、その侵害についての危惧ですね。そのあたりをもう一度やっていきたい。それから、適正評価。この、いわゆる法律を扱う人たちに関する問題点。それから、国会と裁判所と。前回、国会議員という枠組みで項目を作ったんですが、まあ、実は裁判という観点も、まあ、大きな問題であるというようなことが、まあ、明らかになってきましたので、まあ、三権分立というふうに立った方がいいのかもしれませんが、まあ、国会裁判所、それから、まあ、報道の自由、それからパブリックコメントに関してもですね、かなり意見が実は今回集まっております。パブリックコメントの扱いなんですね。まあ、そういったことも含めて、こんなところを論点整理しながら、まず最初にですね、一言一句、ぜひ、官庁の方にはですね、お答えいただければなというふうに進めてまいりたいと思います。よろしいでしょうか。そしたら、早速ですね、まず1点目の法律概要、立法経緯というところからスタートしていきたいというふうに思っております。はい、そしたらまず、ですね、この表を見ていただきたいんですけれども、この紙の方は皆さんお手元の方に、これを一つずつ共有しているだけですので、昨日お送りしたものが写っているというふうに理解していただきたいと思います。1の1と言われるところ、立法概要、経緯がですね、1という形でご質問等をしていきたいと思うんですが、まず1の1ですね。内閣情報調査室が内閣法制局に法案を説明する目的などに必要性などを記載した論点ペーパーや論点メモを、まあ、作成しているんでしょうか、まあ、今回の、要は秘密保護法の作成に当たってということなんですけれども、でもし作成しているとしてはその内容を公開してほしい、まあ、こういう意見がいくつか寄せられてましたので、これをまず最初にですね、お聞きしていきたいと思いますけれども、これはどなたにお答えいただけますか。はい、じゃあお答えいただけます、はい、お名前ともう一度。内閣情報調査室橋場と申します。よろしくお願いいたします。今の点につきましての回答ですが、ご要望の文書につきましては、開示できる部分とできない部分を精査する必要がございますので、現時点では公表する予定はございません。はい、これ全部先に進んでまとめていっちゃうとですね、なかなか戻れないところもありますので、これはちょっと論点整理の点からもできるだけ国会議員中心にですね、代弁して、もし追加で質問等をですね、正していくということであれば、意見がですね、1、2、3いただきたいんですけども、今の回答で、はい、じゃあ明日閣議決定なんてできないですよね。というかですね、その論点、立法は立法過程や論点を明らかにしなければならなくて、それをどの部分公表できるかわからないから公表する予定がないんであれば、それって国会に立法をお願いする立場なんでしょうか。国民に立法をお願いする立場なんでしょうか。公表してくださいよ。はい、お答えは同じですが、開示できる部分、できない部分を精査する必要がございますので、現時点では公表できないということでございます。そしたら立法過程でそんな議論できないじゃないですか。なぜ公表できないんですか。なぜ公表できないんですか。開示できないって何だ。もう秘密ですか。
内閣情報調査室の早川です。あのちょっと座らせていただきます。どうぞ、あのお座りなさい。あの法案の必要性等につきましては、これまでもさまざまな形でこういう場とか、あるいは国会の場でも、ご説明させていただいておりまして、そういう形で我々としては説明をさせていただいているところであります。他方で、こういうそのさまざまな形で、論点ペーパー等を作成しておりますけれども、それにつきましては、あの先ほど申し上げましたように、中身のところで、開示できる部分、明らかにできない部分というのを精査する必要があるので、現時点では公表できないと、そう申し上げるところであります。基本的に全部公開すべきじゃないですか。可能な範囲でこれまでもご説明させていただいておりますし、ただその資料の中身につきましては精査する必要があるので、それは今の時点ではできないと申し上げているところであります。わからないじゃないですか。公開してくださいよ、立法するんだから。あの公開するにあたってはその内容を精査する必要があると考えております。分かりました。ちょっとこれはごめんなさい、水かけ論なんで、じゃあ精査していただいて、これは引き続きですね求めていくということで、もうこれ以上やってもですね、精査する、出せということになりますので、論戦の場も国会まだ残っておりますので、精査して基本的に出すとしない限りは国会閣議決定できないですよね。そうだ。じゃあ、多分また回答同じですよね。ですので、他も大事な質問が待っておりますので、続けながら、また必要であれば戻ってまいりますので、あとで皆さんのご意見の方もありますので、取っておいていただければと思います。はい、じゃあ、次ですね、いよいよ各論いろいろ入ってきますが、法律のですね、概要の立法経緯なんですが、先日のですね、参議院の本会議の方で、安倍総理の方はですね、過去15年間で公務員による主要な情報漏洩事件を5件把握しておりますというふうに、実は答弁しています。で、主要というのはどういう意味で、また過去15年間で主要でないものを含めると情報漏洩事件は何件あったのか、さらに過去15年ではなく戦後国家公務員法ができて以来ですね、国家公務員、これは自衛官も含むなんですが、衆議院任せられてからのトータルだと情報漏洩事件は何件あったのか、つまりこの立法を作る理由というのは、多分情報漏洩の問題というのがあるんだということが総理の答弁なんですが、じゃあどれぐらいあったのかと、今回は自衛隊法並びに国家公務員法ではカバーできないのであれば、なぜなのかという全くスタートの議論になると思いますので、ぜひその辺を教えていただきたいというふうに思っております。それでもう一つ参考にですね、これは私の事務所の方で、総理が早速そういう答弁を代表質問に対してされたので、じゃあその内容は何かというその5件についてですね、問いただしましたところ、この5つのですね、公務員による主要な情報漏洩の事件概要というものを提出していただきました。古賀省運交付事件とかですね、で、多分皆さんは記憶に新しいところは一番最後のですね、尖閣沖漁船衝突事件による情報漏洩案件と、例の海上保安庁の保安官がですね、YouTube にアップしたと。ただ、非常にこれに関してもですね、議論がありまして、世論調査ではこの内容はどう考えても国家機密じゃないだろうと。国益という言葉がいいかどうかは置いといたとしてもですね、日本のためを考えるんであれば、これは当然公開した方が良かったという世論がですね、90% を超えていた。あるいはこれは国家機密とは思えないという声が 90% を超えていた、世論がそんな声なのにもかかわらず、これ自身が今回のですね、秘密情報保護法の作るきっかけの司法事件の一つになっているというのは、我々自身ちょっと理解ができないなという点もありますので、この点ですね、ぜひお答えいただきたいというふうに思っていますけれども、これはどなたに。じゃあ、詳細です。はい、内閣情報調査室橋場でございます。ご指摘のありました総理答弁において主要なとはですね、この法案との関係で重要なものという趣旨でありまして、安全保障関係の情報漏洩であること、漏洩した公務員が検挙されていることといった観点から重要であると考えるものを例示したものでございます。そうするとですね、これ以外ですね、トータルでこれまでは何件ぐらいのですね、漏洩事件があったというような、ご認識になるでしょうか。つまり主要と、ですね、国家公務員法のいわゆるその守秘義務違反
というのは職務上知り得た秘密ということでありますので、ここで申しておりますその安全保障関係、以外のさまざまな秘密の漏洩というものが入ってきておりますで、こちらでその取りまとめた仕様なという形でその申し上げたのはその5件でありますが、ただ国交法違反が全体で何件であるかというのは内閣情報調査室としては承知をしておりません。それではもう一つですね、お伺いしますが、総理も答弁があった、例えば皆さんにとっては分かりやすいと思うんですが、この尖閣衝突のこの件に関しても、やっぱりこれは政府としては秘密にするべきだったと、今でも例えばお考えなのかどうか、そのあたりもぜひ教えていただきたい。この尖閣事件のビデオ自体は、もうすでにネット上に出ているような話でありまして、ただその、何がその、重要なのかということはそのいわゆるネットの中で、一たびその情報というのが流出するとそれがそのもう限りなく広範囲にかつ迅速にその伝播をしていくということがその問題だと、そういう意味でのその事例としての教訓事例だと思っています。このビデオそのものの中身ということではありません。ちょっとすみません、あまり司会が質問し続けちゃいけないかもしれないですけども、ただですね、秘密じゃないというふうにするんであれば、これは別にネットで流出しようとですね、公開されようとルフされようと秘密じゃないので別にいいと思うんですね。だからこの情報は秘密を認識してたかしてないかが問題なんであって、ネットでルフされた幅広い人たちが知ったということ自身は何の問題もないというふうに考えてるんですが、どうですか。情報の中身ということを申し上げているつもりはありませんでして、ネットの中でひとたびその出るとそういう形でその大きな影響をもたらすと、そういうことに対して保護すべき情報はしっかりと保護をしなきゃいけないというその事例であると認識します。違いますよ、情報流出が問題ではなくてそれが秘密として出してはいけないものかどうかなんですよ。秘密とすべきものでなければ流出したっていいわけですよ。結果的にはこれは全部出ました。国会の予算委員会の理事会でも出て、国民にも出ました。秘密にすべきではなかったんでしょ。でももしこれ秘密指定したら懲役10年になったんですよ。国民知ることができなかった。早川さん、これ秘密なんですか。個々のその尖閣の事案に関しては今その特定秘密法の当てはめっていうのはそのこの法律ができる前の話でありますので一概にはなかなか申し上げることはできないと思いますが、申し上げたいのはその私の方申し上げておるのはそのこういうネット社会の中で、行政側として保護すべき情報、それは尖閣の話ではありません、そういうその保護すべき情報というのがひとたびそのネット上に漏洩をするともうそれは取り返しがつかない事態になるので、ちゃんと情報で保護すべきものは保護すべきである。山本さん、いいですか。はい、じゃあ2です、はい、おかしな話をしてるんで、政府が持っている情報がネット上で拡散されてね、皆さんで、ね、よかったよかったと思ってることもっといっぱいあるでしょ。皆さんが知らせたい情報については、例えば総理大臣の何らかの発信とか、皆さんだってメールマガジンだったら何だったらやってるじゃないですか。それ拡散してほしいんでしょ。ところが知られたくない情報については拡散されたら問題 でしかもこの秘密保護法の立法事情、立法事実に関わる、立法の必要性に関わる主要な漏洩事件、その一つとして言ってるからこんな風に問題になってるわけじゃないですか。あなた方だからああしたビデオは流出させちゃならない、拡散させちゃならないっていうふうに思ってるんでしょ。違うんですか。繰り返しになってしまうんですけど、じゃあ一点だけごめんなさい、あまりこれもやり続けるとこれで多分ずっと終わりますので、一点だけもう一回整理のために聞きたいんですが、そもそもこのいわゆる尖閣の衝突事件の情報そのものは、ネットで出ようと出まいと秘密情報だったのかどうかということが一点
でもう一つは国民の世論はですね 90% は秘密ではないという認識、秘密じゃなかったというふうに認識しているものに対してもこれはあの世論は関係ないと、まあ国会議員の立場からすると世論がとても大事なので全く理解できないんですけども、まあ、あの官庁とそういった行政の立場からすると世論が9割だろうと 100% だろう極端な話、まあ、官庁の一人が100はないんでしょうけども 90% がですね秘密じゃないというふうに国民が認識するものについても政府から見れば秘密だということはあり得るんだということをちょっとここは論点なんではっきりさせたいんですがいかがでしょうか。後者の方なんですけれども、その世論によって秘密か否かっていうのがその決定されるっていう話ではないと思っておりまして、申し上げたいのは行政側のその専門的なその日々行政を行っている中で、何を秘密をとして指定すべきなのかっていうのは厳格に判断をすべきだと思ってます。さん、これ秘密なんですか。尖閣のビデオは秘密ですか。オープンになって何の問題が。これは秘密なんですか。だって秘密保護法を作るためにはこれが問題だったら秘密ですか。以前の話ですけども、いやだって、いやもしこの秘密保護法が成立した後あの事件があったら、てかあれは秘密に当たると思います。秘密指定されるもんですか。その時々の情勢を勘案する必要があると思ってます。大前提として。ただし、あえて申し上げるのであれば、あのビデオというのはその特段の取得の必要性があるものかというと、そうでは、特定秘密として指定するまでの取得の必要性があるものとは思っておりません。だったら、秘密保護法の成立の必要ないじゃないですか。ただ、その、申し上げたいのは、その、保護すべき情報というのがネットの中でひとたび漏洩をすると大きな影響をもたらすと、そういう事例のことを言っておるものであります。だって秘密じゃなかったら問題ないじゃないですか。要は今回これではっきりしてましたのは、世論がどうであれ秘密の情報かどうかはどうであれ政府が指定すればそれは秘密であると、まあ、いうことだということと、私からすると小学生でも分かる議論だと思うんですけども、要は、まあ、国民から付託されて、まあ、国会議員がいて、それによって議員内閣と内閣が作られ、その過程で官僚の方は、まあ、一生懸命働いてらっしゃると思うんですけども、そういうシステムをしてもですね、官僚の方がですね、お決めになる、行政の長がお決めになる内容の方が、いわゆる世論のですね、そういった付託よりも、まあ、ある意味で上であるということに対する認識というのは、今回、多分明らかになってきたと思いますので、そんな感じですよね。一言申し上げさせていただきますと、その上とかそういう観点では私は言っておるのではなくて、行政として、その行政側の判断に専門的な判断に基づいて秘密指定を行う、これが行政の責務であると、そういうことを申し上げています。じゃあ一つだけ論点ですけど、もう一回説明します。行政の判断があれば世論の 90% がそれは秘密でないというふうに国民が認識したとしても、それは秘密としての扱いをすることは当然あるし、間違ったことではないということだけ分かれば多分論点は極めて整理されますが、いかがですか。行政側の行政の判断によって秘密の指定を行うべきものと認識しております。はい、よく書きましたんで、これ以上進めてもそういうことだということだと思っています。でさて、はい、次なんですけれども、はい、先日の予算委員会で総理はですね、情報漏洩に関する脅威が高まっている状況との答弁を実はされています。で、ちょっと具体的なですね、脅威っていうのが何を指しているのかと、我々さっぱり脅威を感じてない、もしかしたら我々の方がボケてるのかと思いたいぐらいですね、総理の認識ともしかしたら国民の世論とは違うような気もする、私だけなのかもしれないんですけども、ちょっとそのですね、脅威が高まっている状況というのを少し整理していただければと、それがこの5点なのかといったところに関してはちょっと怪しさも持っていたりするんですけれども、まあ、どんな状況なのかということも少し、お話しいただけるとよろしくお願いします。一つはその安全保障に関する情報の重要性が増大をしておるというその認識があると思っておりまして、いろいろ国際情勢が複雑化している中で、最近ではその国際テロなどの問題が出ていると
そうした中でその安全保障に関する情報の重要性が高まっています。そういうその現状認識がまず1点あります。それからその先ほど申し上げてます5件の問題ですが、安全保障に関するその情報漏洩の脅威が現在においてもあると。でその一つとしてはその実際に事案が発生しておるという点と、それからそのいわゆるネットワーク社会の中で、ひとたび情報が漏洩した場合にその被害が大きくなると、そういうその現状認識がある。でそうした中でその安全保障に関する特に取得を要する情報というものの漏洩の防止を図って、最終的には何をしたいかと申しますと、我が国とその国民の安全を確保することが、情報を保護することによって、そういう目的を達することが必要だと考えております。多分ここは話してももう水かけ論だと思いますが、そういったご案内がいただいたということで先に進んでいきたいと思います。でちょっと次の問題も今ので全部ご回答いただいている、中身はともかくですね、範囲はカバーしておりますので2点目の秘密の範囲というところに行きたいと思っていますが、もう一回論点整理のためにですね、一言二言、もしこの法律、立法経営に関してご質問があるようであれば、すみません、国会議員を中心にですね、代表して、何点かいただければと思っていますが、はい、4協3党の赤嶺政権です。今日いくつか、質問を出させていただいて、おりますけれども、その前にですね、今の尖閣の問題は、情報が操作されたらどんな危険な情勢が生まれるかをよく示している事例の一つだと思うんですよね。あそこで、中国漁船が漁業をしていた。北緯27度線より南は日中漁業協定によって、尖閣周辺の海域も含めて中国漁船の漁業を認められているんですね、両国間の。で彼らなんで尖閣に入ってきたか、領土を乗っ取るために入ってきたのかっていうと、八重山の漁民に聞きますと魚の群れを追っかけて入ってきたというわけですよね。それを今やですね、離島防衛という何万人も投入した日米の軍事共同作戦が行われるようになっている。だから、ビデオをもし出すのであれば、政府は海域で日中漁業協定があるということもしっかりですね説明しないと、やっぱり都合の悪い情報を隠して情報を操作して重大な情勢を作り出しているということを一言、沖縄県出身の議員として言っておきたいと思います。それで、この間からですね、原発は、この秘密保護の対象になるかという、お隣に吉良参議院議員がいらっしゃいますがお聞きいたしました。ちょっと曖昧だった、対象にならないということだったんですが、それでは、じゃあそれ次の2番で、2番、2番に入ってるつもりです、はい、今2番に入っていきますので、時間の関係でちょっと私の方が進めていきます。あとよろしいですか。じゃあ2番にもう早速入ります。秘密の範囲ということで前回少し議論があったんですが、ちょっとまとめていきたいと思ってます。で今お話あったように以下の秘密情報は情報は秘密指定されるのかというところで、赤嶺議員の方から含めてですね、話があったんですが、核物質防護に関する情報、それからですね、沖縄返還時の日米密約、それから原発の本体に対する情報、使用済み核燃料の情報、プルトニウムの輸送経路に関する情報、それからこれは先ほどお話があったんですけども、尖閣沖のですね、衝突漁船の事件のビデオ、それからオスプレイ飛行に関して滋賀県と国が協議した際の滋賀県サイドが作成した議事録と、こんなものがですね、ティピカルなケースだというふうに思っておりますが、これはですね、秘密指定されるべき内容なのかどうかといったあたりもぜひお話しいただきたいんですけど、いかがでしょうか。はい、内閣情報調査室橋場でございます。まず原子力施設等の関係について回答させていただきたいと思います。核物質のその貯蔵施設等のですね、警備の実施状況につきましては、テロ活動防止に関する事項として特定秘密に指定されるものもあり得ると考えています。
またすいません、順番ちょっと飛ばして恐縮ですが、原発等のことですが、関係の施設の警備等に関するものであれば、テロ活動防止に関する事項として、特定秘密に指定されるものもあり得るのではないかと考えていますが、今ご指摘いただいた情報がですね、具体的にどのようなものかということにも関わってきますので、確たることはなかなか申し上げにくいというところがございます。それから尖閣の件はまた改めて、すいません、沖縄の、はい、あ、沖縄の件もどうぞ。これが秘密に当たるかどうか、てかもしよろしければこれについて一応答えていただけますか。はい、外務省情報防護タスクフォース次長の鈴木と申します。沖縄返還時の密約につきましては、平成22年に外務省で調査をいたしまして、密約に当時その言われていた密約に関わると思われる文書を公開いたしました。ですので、もうすでに公開されている資料でございまして、皆さんもホームページでご覧いただくことができます。ですね、これは私国会で国会で2006年に質問した時点ではそういう密約はありません、文書も吉野文六さんの証言があったけれどもそういう密約はありませんって言ったんです。ないものをどうやって指定できるんですか。今の時点ではなく当時、西山さんの事件の沖縄返還時の時点でこれは秘密に指定するものですか。その当時の情勢も勘案して何が、特定秘密なのかあるいは秘密事項なのかというのは決定をされますので、現時点においてさかのぼって申し上げることはできません。ずっと政府この特定秘密の関係で思っているのはこの日米密約はないと言ってきたわけですよ。そういう文書はないと言ってきたんです。とすると私は秘密指定されるものとないからない、秘密指定すらしないで表に出てこないものと2種類あると思ってるんです。だから日米密約は一切ないっていうのが政府の答弁だったわけでしょう。これはどういう感じになるんですか。22年にその平成22年に調査をした際に、関連する文書というのは出てきたと、調査の結果として出てきましたのでそこは公開をいたしました。ですので一部その密約不公表を前提としていたもので、密約と一般に言われているものに当たるであろうというものもございました。ただそれ以外のいわゆる4つの密約について当時調べたんですけれども、それ以外の3つにつきましては密約というふうに言われるようなものは文書としては存在が、確認されなかったと。つまりね、アメリカで公文書として出てきたものがあります。それについて日本政府はないって言ってるわけですよ。確認できなかったと今でも言ってるわけでしょ。とこれは秘密保護法ができれば秘密指定するんですか、しない性質のものなんですか。今回調査したものはもうすでに公表されておりますので、今回ではない、この日米密約の根幹のところは文書は確認できないというふうに今外務省言ってますよね。今さっきおっしゃった通りとすると、西山さんの事件やその他の沖縄密約の文書は確認できないって言ってるじゃないですか。これは秘密指定するもの、秘密指定すらしないもの、どっちなんですか。今回指定するのは、文書であったりデータであったりそれを期待するものに対して、特定秘密というふうに表示をして、指定をします。すいません、時沖縄密約については文書は確認できないっていうのは今でも外務省の立場、今でも政府の立場じゃないですか。とするとないものを秘密指定できないじゃないですか。はい、できません。ないものを否定とするとこうなんですよ。結局
行政の長が秘密を指定するって言ってるけれど、行政の長にすら見せないものがある、それから秘密指定すら しない秘密があるんですよ。そうでしょ、それお認めになるでしょ。だって今そうじゃないですか。公文書管理法にもありますように、我々はその文書を持って、記録に残すということが法的に決められていて、外務省は今まで恨み、分かりました。これかなり続きますし、これだけで一つの会ができます。外務省の方も申し訳ありません。これ国会論戦の方にも知りながらですね、はっきりさせていただきたいと思います。あともう一つはですね、よろしいですか、オスプレイのいいですかね、今の中身で。じゃあ、このオスプレイ飛行に関して、滋賀県と国が協議した際の滋賀県作成の議事録みたいなものはどうなのかということですかね。はい、ここにあります滋賀県作成の議事録というのが、候補把握してませんので、なかなかお答えすることは困難なんですが、一般的には、地方公共団体が国とのやり取りに関して、やり取りについて、地方公共団体が記録された文書、こういった文書に特定秘密に該当する情報が含まれるということは、一般的にはなかなか想定しがたいというふうに考えます。その保護すべきその根幹部分といいますか、そこと同一性がないその情報を漏らしても、その秘密の漏洩には当たらないと考えております。ですから、この例示のところで、何が一番その秘密として保護すべきなのかというところの、その前提条件がなかなかちょっと、分かりました。警察庁の方がこういうケースだと思うんですけど、テロの情報だということになりまして、もしこれが漏れて命が守られた場合に、それでもいわゆる漏洩したというかですね、現場のですね、行政がですね、判断をした人まで裁かれてしまう事案なのかどうかということだと思うんですよ。なんでかというとですね、このことをしっかりしておかないとですね、ものすごく威圧効果があってですね、警察官すら何もできなくなっちゃうというんですかね、ここの正義というか判断というのは行政官なんてあると思うんですよね。ちょっとそんなところが多分非常に大きな、ちょっと安っぽい事例なのかもしれませんけれども、そんなところでは問いたかったんですが、いかがですか。ちょっと仮定の話ですけど、この種の情報で一番多分、おそらく一番重要になるのは、通常、例えば情報源というような話になってきますが、
そういうその情報権を明らかにしないような形で、かつその特定秘密と情報権が明らかとしないような形でその対処をするためにその情報を提供するというのは特定秘密の漏洩になるものではありません。情報源を仮に一つの仮定前提として保護すべきものが情報源というものを保護すべきということであったときに、その情報源が明らかにならないような形で当然その警告を発するためにその爆弾のテロの情報を提供するというのは特定秘密の漏洩にはならないと考えています。なりません。なんだかよくわかったですけども、後でもう一回整理して聞きたいと思います。ごめんなさい。じゃあ次ですね、時間がもう、どんどん迫ってますので、2の6なんですけども、未遂教唆が含まれるとすれば、どの段階で未遂教唆と判断するのか、これ前回ちょっと質問がありました。その判断は一体誰がするのか、まあ、このあたりいかがでしょうか。未遂というのはその漏洩の実行に、例えば漏洩であれば実行に着手したときにその危険性が出てきた段階で、未遂と判断されるわけでありますので、その個々の犯罪の対応とか具体的状況に即して、判断する形になります。それから教唆ということに関しても、犯罪を実行させる目的を持ってその人に対して実行をする決意を新たに生じさせるにたる、その、まあ、難しく言うと表彰行為って言うんですが、そういうその行為を行ったときに教唆が成立するものと考えています。これ今言いました、その判断はどなたがされるんですか。基本的にはそのまず一つは当然にその解釈といいますか、本法の考え方はこうだというのはその立案当局している一義的にはその、まあ、今で言いますと我々になりますし、法の運用という具体的な適用当てはめのところに なってくればそれは捜査機関がその当てはめをいたしますし、それから最終的にはそれが事件として立件をされ裁判の場で争われることになれば、最終的には裁判所がそれを判断をするという形になります。実行行為がですね、やはりどのような形になるかというのが、まあ、なかなか分かりにくいんですけども、個別具体的にやっぱり決めないとこれはいけませんので、そういったことについて慎重に今準備をしているという状況でございます。いずれにしようですね、警察といたしましては、法と証拠に基づきまして適切に処理をしてまいりたいと。つまり証拠がなければやらないということなんですね。その通りですね。じゃあ捜査機関が決めるというのはどういうふうにして内容を決めるのか、ぐるぐる回ってきちゃってるんですけども、法がさっぱりですね、特定のところということが曖昧だということなんですけれども、その辺は警察庁としては これすごい大変なところですよ。警察庁ですけども、捜査機関として挙げるのにどういう基準でもって挙げるのかということは、かなり下手をすると何も挙げられない状態にもなりかねないと思うんですが、どうなんですか。逆にこれちゃんとしとかないと変な意味で死に法にもなっちゃう気もするんですけど、具体的に考えてみますとですね、そのなかなかその秘密を渡そうというのに現行犯で、対峙できるというようなことはなかなかなくて、普通はそもそも警察ですと他の省庁が指定した情報がそもそも特定秘密かどうかというのが私らには分かりません。ですから特定秘密であるのを渡されるということが事前に分かってその現場に張り込むなんてことはかなり想像の世界でありまして、でそうなるとやはり出たものが何かとか、あるいはそれが特定秘密に当たるのかについてはその省庁に紹介せざるを得ません。でその紹介した結果、まあそうです、あるいはそうじゃない一部とかいろいろあると思いますけども、その情報に基づいて私らとしてはそれからまあ犯罪捜査が始まるということでありますので、まあ、その法律に戻らないといえば戻らないんでしょうけども、その今言ったような判断でなかなかそのこの書いているきれいなようには物事は進まないというふうに認識をしております。で
も今の話だと捜査員は事前にこれが特定機密かわからないままに逮捕するということですか、後から紹介をするというのはなんか意味不明というかですね、何が秘密かわからない状況の中で闇雲に動いていて後でそれを確定していくというのはなんかありえないというかですね、特定秘密は分かっているからこそ捜査が行われるんだと思うんですけど、そうです、まさに特定秘密が分かってから正式な捜査になりますから、その前の段階で逮捕するというのは、じゃあ捜査員は全て特定秘密は事前に知らされて、これは特定秘密である、これは特定秘密であるということを全部認識した上で、やるということでよろしいですか。ですから、そういう各省の庁が決めてますので、警察としてはどれが特定秘密に当たるのかすら分からないというのが、ごめんなさい。今の疑問では警察が一番困ってらっしゃると思うんですよ。これはお仕事にならないんじゃないかなと、どうすればいいんだこれはと、これ立法そのものに穴というかちょっと矛盾があるんじゃないかなと思うんですけど、これ立法の今でもですね、今でも特定秘密がない状況でも1年以下の懲役ということになってますので、これは当然捜査が行われます。で、まあ、実際具体的に捜査が始まるというのは、やっぱり物というか証拠が出てきて、これが流れているのが分かってからというのは実態じゃないかと思います。まあ、多分それは。秘密保護法の問題は、共謀の段階、扇動の段階で処罰するんですよ。分からない。私も分からない、警察も分からない、誰も分からない、後から特定秘密の扇動だったってなるわけですよね。あるいは捜査の段階で、国家公務員法違反でやって、後から特定秘密違反10年って訴因変更するんですか。分からないということ、一義的にはその場では分からないということであるんですが、本邦の中で、捜査機関がその捜査をするために必要な場合には何が特定秘密であるのかというのをその提供できるような仕組みを設けようとしているところです。当然その中で、捜査に従事する捜査員がこれは特定秘密であるということを、その行政機関がちゃんと秘密が保護されるということを前提に提供できる規定を設けることとしております。したがっていろんな形で捜査に着手して、捜査を遂行する中でこれはどうも特定秘密らしいということであれば、捜査機関とその行政機関との間の中で、話が紹介が行われ、行政機関からこれはこういう形で特定秘密に指定されてますよと、そういう形で特定秘密の提供が行われるという仕組みを構築する予定です。まだ予定、明日閣議決定の状態でこんなに危うい感じなんですか。閣議決定をする予定なので予定ですと申しているものです。じゃあちょっとごめんなさい、進めないとですね、時間が本当に迫っておりますので、27の方も少し関連するところなんですが、やりたいと思います。今、千葉議員の方からもあったんですが、実行犯がですね、着手だけでも、着手しなくてもですね、共謀だけ、教唆だけで、扇動で処罰されるかどうかと、独立処罰の理解でよろしいのかと、で例えばですね、市民団体が秘密を明らかにしろとホームページに書いたら、それ自身は扇動に当たってしまうのかと、この辺もお答えいただきたいと思うんですが、これは。確かにご指摘の通り、その本邦で言う予定の共謀罪あるいは教唆というのをそのあえて、法で、処罰規定を設けるということは、その例えば教唆であれば俗に言う独立教唆というものを処罰する規定であります。独立教唆というのは何を申しているのかといいますと、正犯が犯罪の実行をしない、通常は教唆というのは正犯の教唆された側が犯罪を実行して、した場合に教唆した者もその教唆者として、処罰されるのが通常の教唆でありますが、本法で、規定しようとするのはその独立教唆という形で、そういうその働きかけが漏洩の危険性があると、そういう漏洩の危険性がある働きかけを行った場合にこれを処罰する規定であります。で、例示のところでご質問であります、その市民団体が秘密を明らかにしろとホームページで、その書くぐらいで、これは教唆に当たるというもの、教唆扇動に当たるものとはではありませんでして、
もっと具体的な誰々がこういう秘密を特定秘密を持っておって、それに対してっていうそういうその具体性がないと成立しないものだと。でもホームページを書いた人はそれが特定秘密だと知られないわけですから、それを一生懸命知りたくてですね、誰々が持ってそうだということをどこまでも追求しちゃった場合にはどうなんですか。だって先ほど原発の警備の関係から構造とかいろんなものもこの特定秘密に当たるだろうということだったじゃないですか。そしたらこういうことでもっと大井原発の構造やいろんなことを明らかにせよとか、ものすごく具体的に微細にそのことを知っている人が書けば、でもそれは扇動あるいは共謀になるじゃないですか。特定秘密に触れちゃうじゃないですか。ホームページで書くだけではその扇動とか共謀になるとはなりませんでして、具体的にその漏洩の危険性の決意を生じてしめるようなその行為がなければこういうその共謀というのは、そうするとですね、ホームページに載せたときに、じゃあ政府が気づいてですね、後からこれは特定秘密であるので避けてくださいとかって一時指示が来るってことなんですね。そうしないとですね、出してるかわからんって一生懸命やってる。すみません、そういうその指示を出す権限もないんですけれども、そういうことを申し上げるまでもなくそういうのは成立しないと考えています。この秘密保護法のすごい特徴は、さっきおっしゃった通り共謀、共謀、扇動、今までそういうことを処罰してないんですよ。殺人予備とか予備罪、未遂だったら処罰するが、今度の法律で初めて共謀だけで、共謀だけで、正犯が実行してなくても扇動だけで処罰するんですよ。でも共謀で私と川田さんがものすごくビニールサイン入りある程度特定して、で私たちは特定秘密とは思ってない、とっても大事なことでこの原発情報を明らかにしようと言って、これ共謀でしょ。特定秘密だったらそういう形で2人だけで話し合って、先ほどのその福島議員と川田議員で話し合うものを共謀に該当するとは考えておりません。何が共謀になるんですか。具体的にその漏洩を働きかけるような具体的な危険性がある。じゃあなんとかっていう公務員はこの情報を持ってるから、2人で頑張ってこれを必要にやって出させよう、具体的にこの情報とこの情報とこの情報を出させようって共謀したら、市民運動家と共謀したら、ジャーナリストと、ビデオ会議出そうって随分頑張りましたよ。あれだって特定秘密になってたら共謀じゃないですか。ものすごく具体的ですよ。それはあまりものすごく具体的だとは思っておりません。これも水掛け論ですし、ちょっとまた論戦変えてですね、問題であるということははっきりしてます。さて、すみません、時間の配分がですね、間違っちゃってまして、もうそろそろ25分までいっちゃうので、先急ぎたいと思います。ちょっとまとめてやります。知る権利侵害のところにですね、入っていきたいというふうに思っているんですけども、3の1から3の4までですね、これお答えいただければと思っていますが、まず第一ですね、一旦秘密指定された文書は秘密指定が解除されない限り国民にとっては存在されさえも秘密になるということで間違いないのかどうか、またそれは最後まで開示しないというふうに言ってるわけですけど、それはどうしてかということをお答えいただきたい。それから2点目ですけれども、特定秘密の指定はファイル単位で行われるのか、文書または情報一件ごとに指定されるのか、また行政機関等が使用しているファイル名または文書名の一覧表を情報公開請求した場合にこれは開示されるものなのかどうか、これもお答えいただければと思っております。それからですね、3点目なんですが、秘密指定や期間延長、廃棄について適正に行われているかどうかの、第三者によるチェックは行われないという認識でいいのかどうか、また秘密指定の運用基準について作成するとありますけれども、その基準自身はですね、公開されるのかどうかと、これは実は石破議員の方が、自民党幹事長の石破議員の方がですね、これ石破さんの方がこれ公務員のですね恣意性があってはならぬということに対して総理関係者もですね、確かにそうであるということを答えていましたので、結構非常に重要な観点だというふうに思っておりますが、その辺のあたりですね。それから、知る権利の最後なんですけども、特定秘密のですね取扱者が報道機関に情報を提供し、新聞の一面にその情報が掲載された場合ですね、該当特定秘密は公知のこととして、特定秘密からも外されるものなのかどうか、このあたりまとめてですね、知る権利侵害ということでお話しいただければと思います。まず1点目 の, その指定された事項に関しては、
公表することは予定しておりません。ただしその秘密指定の指定された内容そのものではない、そういう事項名に関して情報公開請求等がなされた場合には、当然その開示できるか否かを検討した上で、事項名に関して開示する場合もあると考えております。それが1点目であります。それからその秘密指定がファイル単位か否かという点ですけれども、特定秘密は文書とかファイルではなくて、その情報というものに関してものについて指定を行うこととしております。したがってその情報に該当する文書というのは特定秘密になってくるということになります。それからその文書名の特定秘密が記録されているその文書に関して一覧表が例えば情報公開請求がなされた場合というのは、先ほどの事項名の開示請求と基本的には同じ考え方でありまして、情報公開法に基づいて検討した上で開示する場合もあると考えております。それから第三者によるチェックの話ですけれども、これは冒頭のところでも若干その行政側のと申し入っておりますが、具体的なその個別具体的な特定秘密の指定というものに関しては、その専門的なあるいは技術的判断を要するものであるとでありまして、行政機関がこれを行うと。それからそもそもその特定秘密の性格から、その漏洩が我が国の安全保障に著しい支障を与える恐れがある、そういうその特定秘密の情報の性質から、行政機関以外の第三者というのがこれを扱うことというのは適切ではないと考えておりまして、第三者によるチェックというものは基本的にはそういうことは予定しておりません。ただし、政府がその特定秘密の指定等の基準というものを運用等の統一を図るために策定することを考えておりまして、その際にはその基準策定にあたっては、情報公開あるいは公文書管理の専門家の有識者の先生にも入っていただいて、そのご意見を伺いながら統一基準を策定していきたいと考えておりますし、その策定する統一基準に関しては特定秘密の保護に支障を及ぼさない範囲で公開をしていきたいと考えております。それから4点目の、報道機関に情報提供して新聞に、それが掲載された場合のお話でありますが、これもちょっと仮定の話なので、個々のその新聞の掲載の状況とか、あるいはどういう形でその中身が掲載されているのかというのを見ないとわからないので、あくまで仮定の一般的な話として申し上げますと、仮に全てのものが掲載されたということになれば、もはやそれはその非公知、秘密として保護すべきものではなくな、皆の知るところ、皆さんの知るところになったものなので、保護の必要性がなくなるということになりますので、特定秘密としての指定をする要件が欠くということになると考えております。マシル権利侵害、一通りお答えいただきましたが、こんな感じで、内藤としてはその通りだったと。一個ですね、3の2のところなんですけれども、文書やファイルになってないものでも特定秘密されるということでいいですか。形としてはその文書になってます。もちろんその文書だけではなくて、何て言うんですかね、その装備品の部品みたいなものもその特定秘密になりますし、なりえますが、ただその申し上げたいのは、そういうその例えば部品の形状とかいう形の指定をする、あるいはこういう協力者の誰々のという情報という形を指定をして、それに該当する文書が特定秘密が記録された文書としてなっている、そういうものであります。
わかりました。そうすると必ず特定秘密は文書という形で、この文言、この文章、この範囲ということはきちっと全部決まるという認識でいいんですか、ね、あの文書の中でどこの部分が特定秘密なのかというのは該当すると思いますが、ただあの部品みたいな話も ありますので、例えば部品のその形状というのが特定秘密になるという可能性も否定はできません。さっきの外務省の沖縄返還時の日米密約問題で文書として存在しないっていうものについてはどうなんですか。その文書が確認できないっていう回答をよく役割図の時もそうだったんですけども、文書がないっていう形にしてしまう、発見できないとかですね、確認できないということにしてしまえばないことになるじゃないですか。それについてはどうなんですか。先ほども外務省の方からご説明があったと思うんですけれども、基本的にその行政で扱う情報というのは文書に基づいて、やっておるものでありまして、そういうものはちょっと設定されない。いや、大事なんですけども、じゃあ文書がないということを宣言された場合には、まあ、そのものは特定秘密ではないか知ってるということだけを、じゃあ、まあ、ルフというかですね、まあ、漏洩というわけじゃないんでしょうけれども、それはもう特定はされないということでよろしいです。必ず特定される機密というのは文書がある。逆に言うと政府が文書がないと宣言した場合には、まあ、そのものについてはもう特定秘密に当たらないという認識でよろしいですか。これ大事だと思います。前提として何が特定秘密なのかというのが分からないといけないわけでありまして、そのものというのは文書に記録されているというものでありますから、ちょっとそういうことは考えられない。西山さんは国家公務員法違反で あれ教唆になるんですかね、で処罰された有罪となったじゃないですか。だからそしてさっき新聞に報道されればもう高知の事実となって、秘密高知ではないって言ったけれども、処罰されることには変わりがないでしょう。ましてや外国でアメリカで公文書で出てきて、吉野文六さんもその恨み、密約を認めても日本政府は確認できないって言ったわけだから、結局、特定秘密されるもの、特定秘密すらされないものがあって、両方とも処罰されるってことじゃないですか。特定秘密とされるもの、特定秘密を漏洩すれば本法によって処罰されますが、特定秘密とすらされないものが特定秘密ではありませんので本法では処罰はされません。それから新聞のことをちょっと、新聞のことは公知性があってもって申し上げましたが、これは近畿なんで、新聞に仮に載ったとしたって、それがどういう状況か、どういうその掲載の仕方をされたかっていって、それが本当に真実のことが載ってるかどうかっていうのはあれが分からないので、それでそのなかなか個別の判断によりますということを申し上げたかったということであります。いいですか。運用基準についてね、支障はない範囲で公開というふうに言われましたけど、まあ、運用基準にさえ秘密があったら、まあ、それは分からないわけで、どういう部分について支障があるというふうにお考えですか。基本的には運用基準という形でありますので、そんなないと思っておりますが、ただそのここではその指定だけではなくて、適正評価の基準とかもですね、定めようと考えておりまして、具体的にこんな場合にはそのというその適正評価の基準のより具体的な詳細な話がもし記述するということになってくると、そこはちょっと明らかにできない部分もあるのではないかと考えております。そしたらすみません、時間の関係もありますので、次はですね、適正評価についていきたいと思います。見てあります。行政機関職員等が調査の同意を拒否したからですね、前回の論点の中で、必ずですね、関係者は適正評価を受ける場合には、まあ、同意を前提としているんだということがあったと思うんですが、拒否された場合、これは不利益を被ることはないのかどうかということを、まあ、心配しています。この点、それからですね、特定秘密を取り扱っている行政機関の職員等が、適正不適格者と例えば合意関係を結んだ場合ですね、当該職員は職務上の不利益を被ることがあるのかどうか、このあたりも想定になるのかもしれません。ぜひ
はい、まず同意の関係でございますが、この法案では適正評価の、実施に同意しなかったことを含めまして、適正評価に関する個人情報をですね、その目的外で利用ないしは提供することは禁止しております。ですので、適正評価の実施に同意しなかったことをですね、特定秘密の保護の目的以外の目的で利用することはそもそもできません。従いまして、適正評価の実施に同意しなかったことのみを理由として不利益な取り扱いをすることはできません。次の婚姻の関係ですが、評価の対象となる職員等のですね、配偶者が適正評価により特定秘密を漏らす恐れがあると認められたものであるということをもってですね、その評価対象者が直ちに適正評価により特定秘密を漏らす恐れがあると認められることはないと考えています。あくまで本人との関係で調査を行うものでございます。はい、ありがとうございます。よろしいですか。はい、じゃあ山本すいません、適正評価についてお伺いしたいんですけれども、行政機関の長とか国務大臣で内閣官房副長官、内閣総理大臣補佐官、副大臣、大臣政務官というのは適正評価がないんですよね。しなくていいんですよね。でもこの人たちしないと一番狙われる人たちなんじゃないですか。それはじゃあいかがでしょうか。行政機関の長、あるいは内閣総理大臣、国務大臣、という人たちは、もともと例えば、端的に言いますと、行政機関の長は自ら特定秘密をして、するものでありまして、その人たちはにこの特定秘密を扱えるものだと考えておりますし、それからその任命されるにあたって、当然必要なさまざまな判断を、例えば内閣総理大臣でありますと国会の中で、指名されるものでありますので、そういうことを考慮して適正評価を要求しないということの整理をさせていただいております。すいません、よく言ってる意味がわからないんですけれども、もう一度言うと、国務大臣、内閣官房副長官、総理大臣の補佐官とか副大臣とか大臣政務官とか、その中にもしも外国とつながっている人たちがいて情報が漏れてしまう、まさに今スパイ天国と言われてますけど、国会の中こそがスパイ天国なんじゃないかなって僕思うんですよね。そういう意味でそういう人たちこそ適正評価ってもう必要なんじゃないかなって。6万5000人の人たちだけじゃなく、秘密を指定をする行政機関の長に関しては当然秘密を扱えるという前提に立ってこの法律を考えております。ただし、その扱った秘密を漏洩した場合には、それは本法によって秘密の漏洩罪として処罰対象になると、そういう形で法律を。今のところの論点を整理するとですね、21日の衆議院予算委員会でこんな議論があります。多分担当になる森国務大臣の方がですね、と、それから石破さんですね、先ほどの。真っ当な制度ばかりとは限らないので、どうやって行政の恣意をですね、排除するかということは重要だということは、大臣そのものを認めてたりするわけですよね。でそうなってくるとですね、誰をもって真っ当か真っ当じゃないかというのはあるんですけれども、必ず真っ当じゃないと、自らの今、現政府も真っ当じゃない場合もあるんだというのを認めてるわけですから、その辺の矛盾っていうんですかね、ちょっとその辺のことを考えてらっしゃるのか、確実に皆さんの上司は常に真っ当であってですね、問題はないんだというのであれば、山本議員に対するそれが回答になるのかもしれませんけれども、ちょっとその辺のご認識も含めてです。内閣総理大臣、あるいは国務大臣、あるいはここで挙げている人に関しては、いろんな手続きを経て、任命される方でありまして、この人たちに関しては適正評価は要しないと考えております。ただ結果的に仮に漏洩した場合には処罰対象となるという形で本法は規定をする予定であります。じゃあ木田さん。日本共産党の木田芳子です。先ほどの話でいくと、大臣に適正評価しないというのであれば、その6万5000人含めた公務員の皆さんにも適正評価をしないってことが大前提ではないかと私は思うんですけれども、先ほど調査の同意を拒否した場合、それを理由にして不利益は被らないというようなことをおっしゃいましたけれども、例えば
この動員を拒否したことによって適正評価が行われないと、そのことによってその秘密を扱うような職務から外されるっていうことはあり得るわけですよね。あの適正評価が特定秘密を取り扱える人は適正評価で漏らす恐れがないと認められた方ですので、適正評価の実施に関して同意がなければそれは扱うことはできない。つまり扱うことができないということを理由にしてその部署から配属外と言って外に移動させられる不利益を被っているような状態になると思うんですけれども、それはいかがなんでしょうか。それは本法に基づいて扱えないというその本法の規定があるわけでありますので、そうしたものは不利益であるとは考えておりません。結局そういうことでプライバシー侵害することを拒否するような人たちをどんどん左遷していてですね、権力の従うそういう従順な人しかそういう中央省庁にいられない、出世もできないというようなことをしていくということが不利益を被ることになるんじゃないかと私は思います。こういうことは許せません。とりあえず以上で。あ、すいません、先ほど山本の続きなんですけれども、最終案の中にですね、その他職務の特性等を勘案して政令で定めるもの、これは、評価しないという人ですよね。その他職務の特性等を勘案して政令で定めるものって書いてあるんですけど、どういう人を想定されているんですか。行政機関といった場合には、普通その行政機関の長というと、そのすみません、大臣とかいう、個人と行政機関の長というのが一致しておるんですが、一部その、典型的な国家公安委員会がその典型なんですが、合議制の機関として、その行政機関としてはそのあくまでその合議制の機関であると。でそこを構成をしておるその国家公安委員会の委員の方というものは、そこでは行政機関の長では読めないので、それで、そういう委員の人っていうのをもうそれは同じでしょうと、その構成メンバーに関しては、それで政令で定めることを考えております。ごめんなさい、時間がですね、そろそろじゃあ簡単に、はい、次行きたい。共産党の辰巳です。特性評価の内容ですけれどもね、どういうものになるかということなんですが、かつてというか今もですけれども、防衛省自衛隊がこういう適正評価をやっていると思うんですけれども、その中身で言いますと、政治経済等の団体および出身学校関係の親睦団体から、スポーツクラブその他あらゆるものについて現在過去問わず禁止するという内容になっているんですよね。で、思想信条の自由そのものを侵すようなものになっているんですけど、こういう特定いわゆる適正評価がされるということでよろしいでしょうか。防衛省で行われているその評価内容というのは私は承知しておりませんが、ここで、今回の適正評価の調査事項と規定するのは、先日お配りさせていただいたような7つの項目でありまして、そういうそのクラブ活動というものに関して、調査する予定はありません。ありがとうございます。まだまだ議論尽きないと思いますけども、一通りやりたいと思ってます。ごめんなさい。次はですね、国会裁判所ということで3点あります。一つが、5-1 になりますが、行政が国よりも優位に立つという認識でいいのかどうかと、これも前回論点あったと思います。警察庁長官が都道府県に対してですね、提供する場合、これ7条になるんですが、あるいは行政や外国政府等に提供する場合9条よりも、国会に提出する要件は厳しいという理解でいいのかどうか、また提供をするか否かは行政の判断次第ということでいいのかどうかということです。それから2点目ですが、刑事訴訟された被告人が特定秘密とされた情報が法律の特定秘密に当たるかどうかを争う裁判ですね、この憲法37条にですね、刑事被告人の諸権利というのが定められているんですが、それで公開に必ずなるんだと、憲法を遵守するという観点からはなるんだという理解でいいのかどうか、または検閲や電話傍聴に関するものの場合、検閲や電話傍聴を受けた被害者が起こした裁判は憲法82条ですね、これは裁判の公開というのがありますので、常に耐震は公開されるという理解でよろしいのかと、この辺もお答えいただければと思います。3点目です。刑事や民事裁判で裁判所に秘密を提供することはあるのかどうか、
行政はですね、裁判所に秘密を提供を求められた場合に拒むことはできるのか、裁判所に秘密が提供され、裁判所が開示決定をした場合は、当然秘密は開示されるものなのか、この辺、答えていただきます。まず1点目の国会との関係ですけれども、まず、その、優位に立つとか、無関あの認識っていうののところはちょっと、なんとも申し上げられないんですけど、と言いますのは、もともと、その都道府県警察に対して警察がこれを提供するというのはその警察の職務を遂行するために提供するそういう枠組みの下でやっておりますし、あるいは外国政府の提供というのも安全保障の関係で必要な場合に提供するそういうことが法律で書いてあるわけです。一方で、国会との関係に関してはそれとはまた別の規定の仕方となっておりまして、規定ぶりは違うということにであります。それでその大前提として、もともと国会法の中で行政機関に対して報告記録の提出を求められたときには、行政機関は基本的にはその求めに応じなければならないというのが国会法で規定しております。ただ一方でその求めに応じないときは理由を行政側が説明しなければならないと規定をした規定があって、さらに国家の重大な利益に悪影響を及ぼす旨の内閣の声明があった場合には報告または記録の提出必要がないというその規定があります。で、翻ってその特定秘密に関して考えたときには、そのこれをその国会に対して公開する形で提供するということになれば、その特定秘密の内容からして国家の重大な利益に悪影響を及ぼすそういうものであると考えておりまして、最終的にはそういうその声明を出すことになると通常は考えられます。で、本法案に関してはこれをその特定を秘密を保護するために必要なその措置が講じられるということになれば、現行でそういう形でその声明を出さざるを得ないような場合についても国会の求めに応じて特定秘密を提供することが可能となると、そういう規定を設けることを考えております。それから2点目の刑事訴追された被告人の裁判の公開の話ですが、当然その公開で行われることになります。それから3点目 の裁判に提供を求められ、裁判所に秘密の提供を求められた場合ですけれども、刑事訴訟法あるいは民事訴訟法上で、典型的には民事訴訟法で文書提出命令の中で裁判所がちょっとざく時間がないのでざっくり申し上げることになりますが、インカメラ審査のために行政側にその文書の提示を求めることがあるわけでありまして、そういう場合には行政側から特定秘密を提供することができる旨の規定を設けてそれは提供するということを考えております。提供した後で開示決定の場合はどうなんですか？裁判所が判断した後に規定がないんですよ。もともとその特定秘密の保護がなされるという前提で、提供する規定を設けておりまして、インカメラのために提供するっていうのもそれは裁判所以外の人が閲覧させないという前提の規定がありますので、例えば文書提出命令はありますので、したがってそういう規定を設けている。インカメラって開発するかどうか検定の前の日数でしょ。インカメラで判断し裁判所が開示決定したらどうなるんですか？そこは書いてないんですよ、重要な。裁判所が開示決定をすべきであるということになればですね、それはその秘密の必要性を裁判所が判断をして保護すべきかどうかというものを判断して裁判所が見た上での判断になりますので、そこで、にも見た上でインカメラした上で、開示をせよということになれば、それは特定秘密として保護 すべきものではないと、例えば他で申しております情報公開審査会のインカメラ審査と同じようにその判断を尊重して、特定秘密を明らかにするということになると思います。じゃあ、それは開示したらどうですか？すみません。いいですね。裁判所開示決定したら出るということでいいですね。
当然裁判所の判断を尊重する形になると思います。シャーマさん、はい、それでは今まで各論についていろいろお話を伺いました。この各論についても極めて、不透明であるというふうなことが感じられました。で私は一気にまた総論部分に戻しまして、第3回目で質問をさせていただいたんですが、財権法定主義との関係をしっかりとやらないと、この法律広めませんよ、ここをクリアしないと。まず財権法定主義をきっちりね、これに合ってるんだどうだと、こういうふうなことを明らかにしてもらいたい。まず財権法定主義の内容からいきますと、これは各国民にあらかじめこれは罪なんだよ、これやると罪になるんですよ、こういうことをあらかじめ知らせておかなければいけないということが第2番。第2番、この財権法定主義はですね、国会が決めた、国会が決めると、国民の代表である国会で決めるんだと、こういうことが第2番であるというふうにこう思います。これ、きっちり満たすかどうかというのが第1点目。それからまず少なくても先ほど警察庁の村田課長さんがおっしゃいましたように、捜査当局すらこの何が秘密か何が罪なのかこれすら分からないわけですよ。国民は分かりません。そういう中でこれは実は罪ですと、そういうことを言えるのかどうかという問題。行政の長が指定しただけで、行政の長が指定しただけで、それはもう罪となるのかどうか、ここをクリアしないと、この法案を提出した途端に、私は安倍内閣、笑い者になるんじゃないかな、こういうふうに思うんです。これは私、ここを突破しない限りは、ここを突破しない限りは、この法律は、私は、合憲な法律であると、こういうふうには思われない、このように思うんですが、ここのところをまず、第一番、お話をいただきたい。もともとその本法で保護しようとしておる特定秘密で、一番その財権法定主義といいますか罰則との関係で申しますと、保護しようとしているのはこれを取り扱う公務員が漏洩することを防止したい、それを防ぎたいというものであります。でそのこれ扱っている公務員に対して何が特定秘密であるのかというのは、その特定秘密に指定した場合にはその文書に対して特定秘密の表示をする予定でありまして、当然にこれを取り扱っている公務員はこれが分かるというものであります。で、したがってその秘密の防止のためにその表示の措置をして、何が特定秘密なのかっていうのを分かった上で、公務員は扱っていくものでありまして、問題はないと思っていますし、もともとその本法と同じように、もともと国家公務員法で、守秘義務の規定がありますし、現行の自衛隊法の中でもその防衛秘密制度というものがあって、その漏洩に対する罰則があるということでありまして、本法はなんだその憲法に違反するようなものではないと考えております。塩野さんの私が言ったのはね、もうちょっと違うんですよね。まず第一点、あらかじめ国民に知らせておく必要があるのではないか、それからもう一つは国会が決める、国会が定めるべきではないだろうか、この2点を言ったんですが、それは国の公務員にこれは特定秘密だというのがどうやって知らせられるんですか。これ要するに国民が知らないまでなぜ知らせられるんですか。そういう問題ですよ。そして教唆とかさまざまな国民の側も、処罰の対象になっている、それを国民はどうやってあらかじめ知っていることができるんですか。こういう問題です。それから行政の長が裁判を決めれるんですか、裁判じゃなくて罪を決めることができるんですか。これをクリアできないと、私はこの法案法律は日の目を見ないというふうに思います。赤井さんどうですか。つまりね、特定秘密って決めたことは誰もチェックできないんですよ、第三者が。
そして、市民がそれをアクセスしたい、例えば三夜作戦ってかつてあったけれど、例えば防衛省の中に実はいろんな作戦今考えてるんじゃないか、具体的にこうだこうだこうだ、じゃあジャーナリストが市民が国会議員がそれを追及しようと思ってやったら実はそれ特定秘密だったと、さっき警察庁おっしゃったじゃないですか、逮捕する段階で特定秘密かどうか誰もわからないんですよ。どうするんですか。でこれ裁判になったらどうなるんですか。裁判の、裁判の中で特定秘密って明らかにできないでしょ。何を漏らしたか、訴状はどう書くんですか。誰もわからない、何かわからないけど私と山本さんが触れてしまったみたいな、そんな感じになるんですか。どういう起訴状になるんですか。どう立証するんですか。特定秘密をお聞きしましょう。はい、もともとその秘密に関してはその指定をしただけでは足らずに、その裁判例でもその実質非正が必要だということになっておりまして、したがってその裁判の中でも、秘密そのものの内容を仮に明らかにできないとしても、そのどういう形で秘密指定をしたのか、特定秘密の指定をしたのか、どういう手続きでやったのかというその形式的な秘密指定の中身だけではなくって、実質的にこの漏洩したとされるその秘密がどういうその影響を及ぼすことがあるがゆえに秘密指定をしたのかという、その実質的な秘密性というものを当然説明しなければならないと思っております。はい、申し訳ありません。時間がここ会場がですね11時今回タイトなんで、進みたいと思います。報道の自由パブリックコメントということで、応援電磁等で撮影する場合、放置された書類を見る場合、耳に壁に耳を当てて数匹酔わせて引き出すハニートラップはマスコミ配慮規定の一時不当な法に該当するのかどうかという点、それからもうパブリックコメントの方も少しやりたいと思います。パブリックコメントを出ております。これさらなる詳細な情報を公開してほしいという、要望があったんですけど、これに対する、方向性、パブリックコメントの不満の方法はどのように成り立っているのか、パブリックコメントで法案名称が通称名称が類似名となっているものについては意見としてカウントされているのかどうか、それから内閣官房において寄せられた意見を参考しつつ、今後さらに検討を進めてまいりますとありますけれども、具体的にはどのような手続きを取られるのかどうか、現地で参考に、として条文が変更になった箇所はあるのかどうかと、詳細が公開されていない、その他の意見であっても今後参考にする可能性はあるのかどうか、お答えいただけるとありがとうございます。1点目の望遠レンズ、あるいは書類放置されて書類壁にも耳当て、それから弱すて聞き出すというのは、いずれも著しく不当な方法には該当しないと考えております。それからハニートラップっていうのは、ちょっとそのハニートラップのその具体的な対応を個別具体的に判断しないと、ちょっとハニートラップといろんな対応があると思いますので、ちょっと一時的にはなかなかご回答が難しいのかなと思っています。はい、続きましてパブリックコメントの点ですが、先般実施いたしましたその意見募集の結果につきましては、いただいたすべてのご意見を確認いたしまして、賛成の立場からのもの、反対の立場からのもの、およびその他に分類した上で提出された方々の個人情報にも配慮しつつ、それぞれのポイントを取りまとめた上で、10月4日以降、インターネット、これは電子政府の総合窓口、e-gov と呼ばれているものですが、の上で公表をいたしました。この度のこの意見募集につきましては、無記名、それから自由記載によるものとしたものでございますので、いただいたご意見のうち約6割が匿名によるものでありました。その他、ご意見の形態もですね、単に反対などその結論だけを述べられているものから、十数枚の用紙にわたる内容のものなど様々ございましたので、その対応につきましてはすでに公表した結果の中に反映されているものと考えているところでございます。で、この意見募集でいただきましたご意見につきましては、電子メール、郵送、それからファックスによる提出方法ごとに仕分けをいたしまして、おおむねではございますが、800件ないしは、1000件ごとぐらいで、ファイリングをいたしました。その後、各ファイルごとに、通し番号をつけた上で、管理している、ところでございます。それから
法案名称が通称名や類似名となっているものについてもというところについてはちょっとご質問の趣旨が必ずしも明確ではないかもしれないのかもしれませんが、設定された期限内にいただいたご意見につきましては、表題の有無、それから記載の形態にかかわらず、ご意見として受理した上で集計しておりますので、その数についても公表した資料に計上しているところでございます。最後の点ですが、特定秘密の指定が恣意的になされる恐れがあるとかですね、国民の知る権利や報道の自由が侵害されるといったようなご意見をこの意見募集の際にいただいたことを踏まえまして、国民の知る権利、それから報道の自由の保障等につきまして、必要な修正を行ってきたところでございます。もう時間になりました。多分会場の方々も何か質問しないと不満が溜まってると思いますので、国会委員ばかりが来ても仕方がないので、会場からも本当に2、3になるかもしれませんが、ぜひ、お伺いを、じゃあ一番先いただきます。その、いや、メガネかけてください。身近に簡潔に、すいません、ご質問いただければ。はい、ありがとうございます。重複から来ました大山と申します。こんな内容で手短に話せっていう方が無理なんですけどね。まず言えることはですね、憲法98条の1項があるわけですから、今日一生懸命皆さんしゃべってくださったんですよ。しかし、もう論議することの方が間違ってるんじゃないですか。98条の1項にはちゃんとこれはもう無効だと書かれていますよ。で、この問題はとても重要なのは、安倍さんが強行採決した後も、出来上がった法案も効力を有しないと書いてある。なのに頭のいいはずの官僚の方々がですね、すでにこの法律は出来上がるものが前提だという形で話をしているでしょ。これおかしくありませんか。この法律はできてない。それからあともう一つは、これはせっかく官僚の方がいらっしゃいますから、その言わさせていただきますけども、法案っていうんだったらば、ちゃんと法律の法案の要件を具備したきれいなものを作った方がよろしいんじゃないでしょうか。現状ではですね、法案もどきであって、これは法律の手をなしてませんから、その点でも無効ですよ。で、これは内閣法制局長官の方の責任だと思います。ありがとうございます。はい、ぜひお答えをいただければと思います。ありがとうございます。今、まさに成案を提出、閣議決定できるように、検討を進めているところであります。それから、当然、憲法とさまざまな法令に合致する形で、必要な規定に関して検討を進めているところであります。はい、次に、じゃあ、はい、後ろの方どうぞ。決議してみせご質問いただけると大変ありがたいと思います。私は治安維持法国家賠償要求同盟の針貝と申します。大体この法律はですね、何を秘密にするのかっていうのは、自分たちで決めるっていうようになってるんですけども、 誰が誰に対して秘密にするのということですよね。誰が誰に対して何を秘密にするのかっていうことなんですよ。で、安倍さんもね、国家の安全、国民の安全を守るために秘密法が必要だとこういうふうに言うんですけれども、実際にじゃあこの法律で罰せられるのは誰かということですよ。ね、国民が罰せられるような法律をどうやって作るんだっていうことなんだよね。そして安全が守れるのかと。戦前の軍事機密法で言えばね、最後はね、気象情報まで発表しないんだったんですよ。気象情報まで発表しない。この台風が次々来るときに、気象状況も発表できないような、こういうものになっている危険があるんじゃないかということをみんなが心配してるんじゃないですか。そのことに対して今日の説明はね、全く納得がいかないと思いますよ。
それからアメリカとの軍事規定で、ね、秘密をね、守らなくちゃいけないと。アメリカがもうすでにそういう規定はもう全部公開しても、日本はそういうものは存じておりませんっていうような、今の政府がこんなことをやる権利があるのかっていうことですよね。もっとやっぱりこういう点からね、現在この法律を国会に提出するなんてとんでもないというふうに私は思います、まあ、そういう点でもしそのことに対して誰が誰に対してこの法律を施行するのかということについて正確に答えられるんだったら答えてほしいと思います。よろしくお願いします。本法はその目的はその国と国民の安全を確保するためにその本法を制定するものでありまして、処罰の対象となるのは主として秘密を漏洩した、秘密を扱っている公務員が処罰対象となるものであります。それから、戦前の国家機密法ですか、それに関しての気象情報というものがありましたが、今日も、別表パブコメ実施時の別表をお配りしておりますが、気象情報というものは本法で、特定秘密として指定する対象とはなりません。それは法律で明確に別表に規定する事項で、どれにも該当しないということは明らかになっておるわけであります。拡大解釈に関しても本法の中で、この拡大解釈をしないというような形での、その規定も取り入れておりまして、本法は国と国民の安全を守るためのために必要となるその秘密を守る法律であります。はい、ありがとうございます。大変申し訳ありません。ちょっと私の方が時間配分間違えちゃいまして、11時を大きく超えてます。この会場ですね、もう撤収があと10分ぐらいしなければいけないということですので、質問等の時間を打ち切りにさせていただきます。申し訳ございません。ただ引き続き、国会議員等を通じてですね、政府等に関しては質問の要求はしていきます。それから今回ですね、2の2から2の5に関して、特に赤嶺議員が質問している別表に関する情報の、規定というところについては、ぜひ、別でですね、赤嶺議員の事務所の方から、質問を投げさせていただいて、これは我々の方の方でも回答が載るようにしたいと思います。ちなみに前回の内容、それから今回の内容はですね、議事録という形でできるだけ正確にですね、私参議院山田太郎の事務所の方が責任を持って作成して、高知なものとして発表させていただきたいというふうに思っております。本当に、今日はですね、こんな形で、時間がですね、なかなか過ぎてしまいました。逆に、一生懸命、省庁の皆さんも、答えていただいたんだというふうに思います。あとはこれを進めようとしている政治家側というのを見ますので、そこは厳しく我々の国会議員として政治家同士ですね、戦っていかなければいけないということだと思います。長時間にわたってですね、非常に質問内容を多岐にわたりました。決してこれで完璧なものというわけではないと思いますけれども、今後もですね、勉強会を進めながらやっていきたいと思います。最後に呼びかけに福島議員の方から示させていただきたいと思います。今日はどうも本当にありがとうございました。そしていつも名司会の山田さんも本当にありがとうございます。で、こういうまだまだわからない中で、さっき財形法定主義という話もありましたが、明日閣議決定はないよねというふうに思います。で、今後、行政交渉するのか、もっとテーマを深めていくのか、専門家をお呼びするのか、市民集会をやっていくのか、呼びかけ人のみんなでまた集まって、いろんなこういうことをしようということを明日以降ちょっと大急ぎで話し合いたいと思いますし、市民の皆さんもどうかこれは秘密保護法を考える超党派の議員と市民の勉強会ですので、またいろいろこういうことをやりましょうということを一緒にやっていきたいと思います。これからもよろしくお願いいたします。どうもありがとうございます。今日のですね、公式のですね、参加者200名、ということで発表させていただいております。本当に、たくさんの方々お集まりいただきましてありがとうございます。そして何よりも今回、ご回答いただいた館長の方、本当にご苦労様です。本当ありがとうございました。この場を借りてこれを申し上げたいと思います。本当に今日は皆さんどうもありがとうございました。これにて今回の勉強会終わりにさせていただきたいと思います。ありがとうございました。
すいません、会場の都合で撤収時間かなり短くなっております。申し訳ございませんが早めの撤収にご協力をよろしくお願いいたします。早めの撤収にご協力をよろしくお願いいたします。